Kamusta? Maya です。2ヶ月ぶりのフィリピン語のレッスンですね。Kamusta po kayong lahat? O genki desu ka? すぐに戻れなくてすみません。私は元気です。さて、今日のレッスンは前回のレッスンの続きです。前置詞、一詞についてお勉強します。Ready なばかよ Let's start. まずは前置詞または一詞の復習からしたいと思います。いいですか？はい、まず1番。イババオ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 というのは上のことです。イババオ。2番。イラリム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 というのは上の反対です。下のことです。いいですか？ 3 番。ロオブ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 というのは中のことです。4番。ラバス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 というのは外のことです。ですか？ 5 番。カリワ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 というのは左のことです。6番。カナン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 というのは右のことです。7番。ハラプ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 というのは前のことです。8番。リコッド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 というのは後ろのことです。9番。ギリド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 。ギリというのは横のことです。いいですか？で、最後は旅。旅。旅。旅というのは隣のことです。大丈夫ですか？はい、では文作りの方に行きたいと思います。前回のレッスンでは肯定文と疑問文を作りましたね。今回のレッスンでは疑問文も一つと否定文の文作りをしたいと思います。いいですか？はい、では文作りをしましょう。まずは否定文です。使う文型はこちらです。いいですか？否定文です。わらはいないまたはないのことです。わらです。ありません、いませんのことです。さは日本語の助詞で言うとでまたはになります。いいですか？さです。はい、では最後。なんは日本語の助詞ののと同じ意味です。いいですか？はい、ではこの一番の文型を使ってこの日本語の文をフィリピン語に訳してみましょう。いいですか？まずは日本語の文を読みましょう。子供たちは庭にいません。子供たちは庭にいません。いいですか？まずはわらを書きます。いいですか？わらです。わらというのはいませんまたはありませんっていう意味です。いいですか？で、次は主語を書きます。こちらの文の主語は普通名詞で複数です。いいですか？子供はフィリピン語で言うとバタですね。バタです。覚えていますか？バタは単数形です。子供が一人って意味です。ですか？で、こちらのバタを複数にするのにバタの前にマガをつけます。マガバタになります。マガバタ。マガバタ。意味は子供たちです。で、子供、バタ、マガバタは主語で特定されているということなので、マガバタの前にアンを書きます。アンマガバタになります。いいですか？はい、ではこのアンマガバタをわらにつなげましょう。わら、ang mga bata. Wala ang mga bataになりますね。wala ang mga bata は日本語で言うと子供たちはいませんっていう意味です。いいですか？子供たちはいません。日本語の文をもう一回見ましょう。
子供たちは庭にいません。子供たちは庭にいません。いいですか？子供たちはどこにいなかったんですか？庭にですね。なので、この庭に場所をwala ang mga bataの後につけます。いいですか？そしたら私たちの文が完了になります。庭はフィリピン語で言うとハラディンと言います。ハラディンです。で、日本語の文と同じで庭にこのにの助詞が必要なんです。この助詞は場所を指している助詞ですね。フィリピン語で言うとさです。いいですか？だからこのハルディンはさハルディンになります。さハルディンです。庭にということです。ではこのさハルディンをwala ang mga bataという文につなぎましょう。こうなります。wala ang mga bata sa hardin. Wala ang mga bata sa hardin. Wala ang mga bata sa hardin です。いいですか？意味は子供たちは庭にいません。子供たちは庭にいません。はい、では例文2に行きたいと思います。例文2は例文1よりも難しくなります。いいですか？例文1では1詞を使いませんでしたね。Wala ang mga bata sa hardin. 子供たちは庭にいません。1詞、前置詞がありませんでした。だけども、2の方には前置詞を使うので文がもっと長くなります。はい、では一緒に頑張りましょう。はい、使う文型はこちらです。いいですか？はい、では日本語の文を読みましょう。マヤたちは教室の中にいません。マヤたちは教室の中にいません。いいですか？今回の文の主語は人名ですね。マヤたちです。いいですか？人名一人の場合は si 人名になりますか？こちらの場合はマヤたちなので si じゃなくて si な人名を使います。これは覚えてますか？はい、では訳してみましょう。この文献に沿って訳さないといけないので、まずはwala saを書きます。いいですか？wala sa wala sa です。wala というのはいませんまたはありませんという意味です。こちらの場合は主語が人なのでいませんということですね。wala です。で、次はさ。さというのは助詞のにという意味です。wala sa ですか？で、次は前置詞を入れます。マヤたちは教室の中にいませんっていう文の前置詞、一詞は中ですね。中はフィリピン語で言うとloobです。loobですか？wala sa loobになります。wala sa loobは中にありませんまたはいませんっていう意味です。で、次はloobの後になんを書きます。ですか？なんっていうのは日本語で言うと助詞ののっていう意味です。いいですか？のです。で、次は場所を書きます。どこの中に主語がいませんか？教室の中ですね。教室はフィリピン語で言うとクラスルームです。クラスルーム。実は言い方が2つあります。だけども今回は簡単な方を使いましょう。クラスルームです。クラスルーム。いいですか？wala sa loob ng classroom になります。wala いませんありません。さ助詞のでまたはにloob 中ng助詞のどでクラスルームは教室です。なのでwala sa loob ng classroom は日本語で言うと教室の中にいませんまたはありませんですか？はい。で、最後に私たちの主語をつけます。誰が教室の中にいませんか？で、次は私たちの主語を最後の方につけます。いいですか？
文の主語は誰ですか？マヤたちですね。マヤは人の名前なのでそのまま書きます。いいですか？マヤです。で、こちらの主語は複数。マヤだけじゃなくてマヤたちなので、このマヤの前にシナを書きます。いいですか？シナ、マヤになります。で、私たちの文は完了になりました。こうなります。Wala sa loob ng classroom sina Maya です。Wala sa loob ng classroom sina Maya です。意味は、マヤたちは教室の中にいません。いいですか？はい、では最後の例文に行きたいと思います。例文3です。1番目の例文の主語は普通名詞ですね。mga bataです。ang mga bataです。ですか？で、2番の方は人名です。si Maya、sina Maya です。3番目の方は代名詞、認証代名詞を使います。いいですか？認証代名詞というのはako、か、silaとかです。ですか？主語が代名詞の時に使う文献はこちらです。彼女は学校の前にいません。彼女は学校の前にいません。っていう文です。いいですか？まずは、walaを書きます。walaです。walaというのはありませんまたはいませんという意味です。ですか？walaです。で、次は、主語をつけます。こちらの主語は代名詞ですね。彼女は学校の前にいませんっていう文の主語はもちろん彼女です。ですね。彼女はフィリピン語で言うと、シャです。シャです。ですか？walaシャになります。彼女はいませんっていう意味です。次は、さを書きます。ですか？助詞のでまたはにの意味のさです。wala siya sa です。wala siya sa になります。で、その次は前置詞を書きます。彼女は学校の前にいませんという文の前置詞、一詞は前ですね。前はフィリピン語で言うとharap です。harap。いいですか？wala siya sa harap になります。どこの前に彼女がいないですか？学校の前ですね。学校のです。学校のをフィリピン語にすると、まずはこののをフィリピン語にしないといけないですね。のはなんです。なん。で、学校はエスクエラハンです。学校のはフィリピン語で言うとなんエスクエラハンになります。逆になります。はい。では、このなんエスクエラの先の文につなげましょう。こうなります。wala siya sa harap ng eskwelahan. wala siya sa harap ng eskwelahan です。wala siya sa harap ng eskwelahan。意味は、彼女は学校の前にいませんっていう意味です。はい、次は疑問文の方に移りたいと思います。いいですか？疑問文はなかなか難しいと思います。なぜかというと、覚えないといけない文系が8つあります。多いですね。すみません。こんなルールです。なんで4つがあるかというと、主語によって文系が変わるのです。その4つの主語はこれです。1番、主語が普通名詞の時。2番、主語が人名の時。si Maya とかです。3番、主語が認証代名詞の時。か以外の認証代名詞の時です。で、4番はもちろん特別なかの文系がありますので、それが4つ目になります。とても多くて覚えにくいと思うんですけれども、ゆっくり頑張って覚えましょう。1番と2番の文系を見てください。語順は全く同じです。
違いは、1番目の詞部は普通名詞、2番目の詞部は人名になっています。それ以外は全部同じです。文型1と文型2の場合は、文の最後の方に詞部をつけます。ですか？ang普通名詞、ang mga普通名詞とsi人名、si na人名たちです。では、例文の方に行きたいと思います。文型が4つありますので、例文も4つあります。いいですか？はい、では始めましょう。はい、では例文1に行きたいと思います。文型1に沿って、この日本語の文のフィリピン語に訳してみましょう。いいですか？車は家の裏にありますか？車は家の裏にありますかっていう文です。まずは NASA を書きます。NASA です。NASA というのはにありますまたはにいますという意味です。NASA です。で、次は前置詞です。こちらの文の前置詞はもちろん裏ですね。裏はフィリピン語で言うとリコッドです。リコッド。NASA リコッド。裏にあります。または裏にいます。NASA リコッドです。で、その次は何を書きます。何は日本語の助詞ののという意味です。のです。NASA リコッド何です。ですか？で、次はばを書きます。ですか？ば。今作っているのが疑問文なので、ばが必要です。ばを入れないといけないですね。NASA リコッドばです。NASA リコッドば。ばっていうのは、質問がはいまたは家に答えられるときに、入れるリンカーのことです。いいですか？ NASA リコッドばです。では、何を書きます。何は日本語で言うと、のですね。ですか？のです。はい。NASA リコッドば何になります。どこの裏ですか？家の裏ですね。家はフィリピン語で言うとバハイです。バハイ。バハイです。nasa likod ba ng bahayになります。ですか？で、最後に私たちの主語を書きます。何が家の裏にありますか？車ですね。車はフィリピン語で言うとササキャンです。ササキャンです。覚えてますか？ササキャンです。ですか？こちらの文の主語は車、ササキャンで特定されているということなので、ササキャンの前にアンを入れないといけないです。アンササキャンになります。アンササキャンです。いいですか？はい、ではこのアンササキャンを先の文につなげましょう。こうなります。Nasa likod ba ng bahay ang sasakyan? Nasa likod ba ng bahay ang sasakyan? です。Nasa likod ba ng bahay ang sasakyan? Nasa likod ba ng bahay ang sasakyan? 車は家の裏にありますか？っていう意味です。例文2なので、この文型2を使いましょう。いいですか？ 1 と似ています。違いは、こちらの主語は人名になっています。ですか？はい、ではこちらの文型をフィリピン語に訳してみましょう。マヤはレストランの外にいますか？マヤはレストランの外にいますか？っていう文です。いいですか？まずは1番目と同じ NASA を書きます。NASA はにあります、にいますっていう意味ですね。で、次は前置詞です。こちらの前置詞は外です。外ですね。外はフィリピン語で言うとラバスです。ラバス。NASA ラバス。外にあります、または外にいますという意味です。で、前置詞の後はバをつけます。バです。リンカのバです。で、そのリンカのバの後にナンをつけます。ナンは日本語で言うと
日本語の女子のって意味です。ですか？nasa labas ba ng です。どこの外ですか？レストランの外です。レストランはフィリピン語で言うとレスタウランって言います。レスタウラン、レスタウランです。いいですか？こうなります。Nasa labas ba ng restaurant? Nasa labas ba ng restaurant? いいですか？誰がレストランのお外にいますか？マヤですね。私たちの支部のマヤです。マヤは人名なので、人名の前にしをつけます。si Maya になります。Nasa labas ba ng restaurant si Maya? Nasa labas ba ng restaurant si Maya? です。マヤはレストランの外にいますかという意味です。はい、では3番目いきたいと思います。3番目の文型はこちらです。こちらの3番目の文型で使っている、主語は認証代名詞です。けども、か以外の認証代名詞です。例えば、akoとか、シャとかです。はい、ではこちらの文型を訳してみましょう。フィリピン語に。ですか？彼らはスーパーマーケットの横にいますか？彼らはスーパーマーケットの横にいますかという文です。いいですか？まずはいつものように NASA を書きます。NASA です。いいですか？ NASA です。で、次は前置詞を書きます。前置詞です。こちらの文の前置詞は横ですね。横っていうのはギリッドと言います。NASA ギリッド。NASA ギリッドです。横にいます。横にありますという意味です。で、その次はバです。バ。NASA ギリッドバになります。で、バの後につけないといけないのは支部です。認証代名詞の支部です。こちらの文の支部は彼らですね。彼らはフィリピン語で言うとシラです。シラです。いいですか？ Nasa gilid ba sila? Nasa gilid ba sila? 彼らは横にいますかっていう意味です。はい。で、シラの後に書くのがなんです。なんはのっていう意味ですね。もう覚えてますか？で、なんの後に書くのが場所です。彼らはどこの横にいますか？スーパーマーケットですね。スーパーマーケットはフィリピン語で言うと、日本語の言い方と同じでスーパーマーケットです。スーパーマーケット。いいですか？はい。私たちの文はこうなります。Nasa gilid ba sila ng supermarket? Nasa gilid ba sila ng supermarket? です。ですか？ Nasa gilid ba sila ng supermarket? は日本語で言うと彼らはスーパーの横にいますかっていう意味です。はい、では最後の文型に行きたいと思います。4番です。支部がかの場合です。あなたは特別なので、かは自分の文型があるっていうことです。はい、ではこの文のフィリピン語に直してみましょう。まずは NASA を書きます。いつものように1、2、3と同じ。で、NASA を先に書きます。最初の方に書きます。NASA です。NASA です。NASA というのはにありますかまたはにいますかっていう意味です。で、次は前置詞を書きます。あなたは部屋の中にいますかという文の前置詞は中ですね。中はフィリピン語で言うとローブです。はい。ですか？ローブです。nasa loob になります。で、前置詞の後に主語のかを書きます。nasa loob かあなたは中にいますかという意味です。
後にはばをつけます。銀河のばです。nasa loob ka ba? nasa loob ka ba? です。あなたは中にいますかっていう意味です。で、どこの中にいますか？部屋の中ですね。部屋の中です。ばの後にまずはのを書きます。のはフィリピン語で言うとなんですね。なんです。で、なんの後には場所を書きますね。場所は部屋です。部屋はフィリピン語で言うとcuartoです。cuartoです。で、これで私たちの文が完成になりました。どうですか？簡単ですか？はい、では読みましょう。Nasa loob ka ba ng kwarto? Nasa loob ka ba ng kwarto? Nasa loob ka ba ng kwarto? です。あなたは部屋の中にいますか？っていう意味です。はい、では今日のレッスンはこれで終わります。どうでしたか？確かに難しかったですよね。覚えないといけない文型が今日だけで8つもありますので難しいと思います。でもしっくり頑張って覚えましょうはい、質問とか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。ではまた次のレッスンでお会いしましょう。Maraming salamat po. といつも待っていただいてありがとうございます。Paalam. Hanggang sa muli.